さーっと読ませていただくと、気だるい眼差し見せ合ったり、長い時間喋らなかったり、こんなことありますよね。夫婦あるあるですよね、これ。で、猫の仕草に笑ったり、些細なお願いためらったり、これっすね。なんかお願い事されても、もう正直に、はいはい、いいよいいよと言えずに、え？と言ってしまう、まあ、そのような間柄になってしまったとか、そんなことってありますよね、長い間一緒に生活してたら。で、そばにいることだけで何もかも許される、そんな時ばかりじゃないかもしれない、かもしれないけど、で来るんですね、ここで Every day っていう、この Day we can grow and growもうが夢中に時間を積み重ね、そうですよね、無が夢中に時間を積み重ね、でドラマティックなきらめきじゃなくても笑顔になれるような、そんな日々をイメージ。晩ご飯で悩みため息ついたり、のんきだった時代を懐かしんだり、一緒に見ながら寝てしまったこの映画もう一度見ましょう。ここっすね。君と見るならどんな光も影も美しも、いくつもの山々を越えてきた、越えてきたんだから。これはね、多分ね、夫婦生活がすごい長い方、特にね、ご健康されて長い方は、本当に身に染みて、染みるような、心にズーンとくるような歌詞なんじゃないかな、というふうに、個人的には妄想しましたね。はい。いや、こんな味のある、詩が書けるというのも、やはり稲葉さんも、50数年生きてこられたからこそ、いろんなこともあって乗り越えてきたからこそ書ける詩だったりするのかなと思います。人はですね、よく年を取るというんですけど、なんか変に年を取るって言っちゃうとネガティブな感じがするんですよね。じゃなくて、年を重ねていくという形で捉えていただけたら、年を重ねるたんびに人のこの人格的な部分がですね、どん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 魅力的に磨きがかかって洗練されていくっていうような、そのような風に、一年一年を、年を重ねるごとにですね、そう思っていただいて、またそうなれるように自分自身を日々、磨いていくという、そんな人生を歩んでいければ私自身は思います。皆さんはどうでしょう、この Grow and Grow の曲を聴いてですね、また、詩を一度見ながら、じっくりもう一度じっくり聴いてみてはどうでしょうか。ということで、今回はB'zの Friends Tree から、Grow and Grow をお届けしました。それではまた、今日はこれまで。